また王都に。こちらが命令書です。ええ、戻ってきたばかりで申し訳ありませんが、心配はいりません。確かに本物のようだけど、私どもが責任を持って送り届けますので。一体魔法議会があの子に何の用だっていうのかね。マリー、戦火から無事戻ってきたのにまた王都に。新聞に、あっさが、何かの間違いじゃ。国家への反逆、悪魔の使い。レベッカ、どうしたんだい。シスターテレジア、大変よ、これ見て、今日の新聞。ざまねえな。ついに犯罪者になったか、下民のガキめ。だったらついでに解剖してもいいよね。うわー、じゃあアスタもここで奉仕作業かな。だって約束したもんね。知るか。もう何怒ってんのかな。怒ってねえ。そうだ、少し血を抜いたら落ち着くかも。血の気が多いよね。解剖して。おい、どういうことだバルトス。つうか、なんで俺がこんなことしなきゃなんねえんだ。お前が勝手についてきたんだ。知らん、私は罪を償うと決めたのだ。チキシャー。え、殺すつもりか、てめえ。うるせえぞ、次騒いだらぶっ裂くぞ、犯罪者ども。もう裂いてるじゃないか貴様。どうせなら逃げろ、そしたら遠慮なくぶっ裂くからよ。本当なら手錠してねえ万全のてめえをスライスハムにしてんだ。いつかてめえの死体を操ってやっからな。めちゃくちゃ言うな、犯罪者がおめえが。二人で縛りつけてやる。うっせえ。これはまさか私たちの責任を全てアスタに負わせようとしているのか。アスタさん、あの方は実の父を裁いたこともあると言います。魔法議会のダムナティオさんならそうかもしれません。国や法のためならば冷酷に罪を裁く正義の天秤。逆らう者は相手はこの国の司法。